かわいいかわいい。お乳のカッパでございます。かわいいね。いや、そうね。かわいいね。かわいいぞ。カインズのカッパでございます。いいね。ケンさん、嫌ですか？帽子。帽子かぶったら、こんな感じです。帽子かぶったら、いかがでしょうか？映えますか？いいね。ケンさん、おはよう脱ぎたいか？いいね。活躍します。